は止まるタイマーの中で、何をやれば僕が僕でいられんだ。ああ誰に会えたら、どこへ行ければ、考えては今日も安い酒飲んでんだ。人の前じゃポジティブ正論を言うよね。本当はきっとそれ言われたくて言うよね。ティクタックティクティクタック、君の夢は叶う。ちょっと姿形を変えたとしても、ひらめいて手放して、いつか大人になる。ちゃんと君のままで、なんてね言うよね。ああ追い詰めてくるタイマーの音で、どうせならば楽しく踊れないもんか。ああただ一つでいい、出会えますように。どうせならと踊り続ける意味に、その目を見て自分が誰か分かったり、その手を取ってどこへ行きたいか分かったり。ティクタックティクティクタック、夢を半分こすれば、きっと雨粒も宝石に変わったり。そうやってこうやって日々は変わる変わる。ちゃんと奇跡になれた。ああそうか忘れてばっか、いつだって奇跡の連続で日々はできていて、足りないことばかり見ていりゃ見失うよ。そんな日々から抜け出したいね。ティクタックティクティクタック、あと何回もう何回。ティクタックティクティクタック、あと何回もう何回。ティクタック